通るのよ。学校の裏の辺の横で毎日逃げてんの。逃げたことがねえからどうしていいんだか分かんなくてビビってんだよ。ガキ相手情けねえ男だな。うん、加藤じゃねえか。どちらさんでしたっけ。変じゃねえぞこら。中学の時はダメだったろうがよ。同級生に随分舐められてますね、ひろし君。加藤、この面は据えたとは言わせんぞ。もしかして坪田、猿吉か。うせえ。てめえに変なあだ名つけられたおかげで俺がどんだけ恥かかされたか忘れちゃいねえだろうな。いいとこであったぜ。けじめ取らしてもらおうか。おお、ずいぶん大風吹かしおるが、チートは出世したようじゃの。上等に言っても生まれたからな。昔の俺とは違うぜ。おお、上等ね。そのシャバい面にはお似合いの学校じゃねえか。舐めてんじゃねえぞ、深夜。